どうもよろずやです。そうだ、まだ終わらないよ。止まるな。正義のために。そうだ。できた。勝利は目前だ。依頼の内容は？どんなセリフ？もう私の番？まだ終わらないよ。正義のために。勝利は目前。どうもよろずやです。止まるな。降伏しろ。正義のために。三種騎士団突撃。正義のために。止まるな。どうもよろずやです。もう私の番？まだ終わらないよ。正義のために。もう私の番？止まるな。依頼の内容は？勝利は目前だ。もう私の番？あなたの戦略を聞かせてください。全艦進軍。全艦進軍。あなたの戦略を聞かせてください。そうだ。もう私の番？もう私の番？
てあがきなさい。そうだ。もう私の番？できたー。お役に立てればいいけど。頑張れ。私の番ですか？もう私の番お役に立てればいいけど。頑張れ。どんな戦術を考えて。おお。正義のために。依頼の内容は？どんな戦術を考えて。そうだ。もう私の番？できたー。正義のために。どんな戦術を考えて。どんな戦術を考えて。お役に立てればいいけど。私に任せて。もう私の番？依頼の内容は？そうだ。できたー。どうもよろずよです。勝利は目前だ。止まるな。降伏しろ。どうもよろずよです。依頼の内容は？